はじめに96年前の今日、未曾有の大災害、関東大震災で被災された、お亡くなりになられた、被災者の皆様、そして関係者の皆様に心からお悔やみ申し上げます。毎年こちらに来て、私ご焼香させていただいております。この石原の地というのは、私の祖父が戦後住んでいた地でもあり、やはり何か縁を感じるところでもございます。こちらの看板というんですかね、6000人大虐殺捏造というふうに書いてあります。今日の日本と韓国のこの紛争の原因というのは何でしょうか。はっきり言って、嘘偽りの歴史、韓国の嘘をそのまま見過ごしてきた、それに対して反論を、強く反論をしてこなかった日本側にも私は責任の一端があると考えております。そしてこの大震災で6000人の朝鮮人が虐殺されたという嘘の歴史、これをこれ以上後世に残すわけにはいきません。ここでこの流れを断ち切らなきゃならないんです。だってそうですよね、日本人があの大震災の時に6000人の朝鮮人を虐殺した、そんな事実はないんですから。こういうことを修正してこなかったからこそ、今の日本と韓国の紛争が起きてるんではないですか。竹島の問題、そして慰安婦の強制連行、強制連行はあったんでしょうか。なかったんですよ。慰安婦はいました、日本人にもいました、これは歴史的な事実です。しかし強制連行はされた、ましてや性奴隷などということはなかった。この歴史はもうここで終わりにさせなければなりません。今度は徴用工、朝鮮人労働者でしょ、当時も高級で稼いで日本に出稼ぎに来たわけですよね。当時は同じ日本人で、そしてお金を得るために、で実際に日本で稼いだわけですよね。強制連行などとあったんでしょうか。これもなかった。一つ一つ、なんて言うんでしょうね、日本の恥部を探し出して、今度はあの平成23年3月11日の大震災以後の放射線、その問題まで持ち出した。これも言ってることがおかしい。歴史事実ではなくてね、彼らの言ってるのは全てそうであろうという彼らの歴史認識ですよ。これを正さないからいつまでたっても日韓紛争は終わらない。竹島の事実も突きつけなければならない。そして慰安婦も徴用工も、なんといっても大東亜戦争の歴史も、そして今日本日大きく掲げられている6000人の大虐殺、こんなこと起こりようがないんですよ。言ってはなんですけれども、6000人の大虐殺があったら、もっと事実としてね、大きく取り上げられていたはずです。確かに朝鮮左翼コミュニストによる暴動がありました。それを鎮圧しました。またテロもありました。朝鮮左翼によって計画されてたんです。そして実行されたんです。それに対する
住民の自警行為もありました。しかしね、6000人の大虐殺はなかった。このことを今日本日この石原町の被災者の慰霊碑の前で、もうこれ以上この歴史は語ることがないように、歴史を正すことをお誓いして、今日の私の、この被災者の皆様に送る言葉としたいと思います。これで終わりいたします。